ワンピース第1180話が、物語は重苦しい静寂に包まれたエルバフの空から始まる。巨大な城、アウルスト城の最上階。その頂に、一人の男が静かに立っていた。それが、世界の頂点に君臨する存在。イム。冷たい風が吹き抜ける中、イムはゆっくりと視線を下へ落とす。その先にいるのは、ルフィ。そして麦わらの一味だった。イムの瞳は、まるで何かを見定めるかのように、ただ一人、ルフィだけを捉えている。800年。それは、人の一生をはるかに超える時間。その長い年月の中で、イムは数えきれないほどの海賊たちを見てきた。野望に満ちた者、力を求める者、世界を変えようとした者。だが、ここまで似ている者は、初めてだ。低く、かすれた声でイムはつぶやく。久しいな、ジョイボーイ。その言葉が響いた瞬間、場の空気が張り詰める。しかしルフィは一歩前に出て、迷いなく言い放つ。違うな。ルフィの声はまっすぐで、揺るぎがない。俺はジョイボーイじゃねえ。俺の名前は、モンキー・D・ルフィ。その場にいる全員に響くほどの声で叫ぶ。そして、未来の海賊王になる男だ。イムは、わずかに目を細めた。海賊王、か。そして、冷たい笑みを浮かべる。くだらぬ。結局は、欲望にまみれた盗賊どもの王に過ぎぬ。この世界は、そのようなもののために存在しているのではない。ルフィはその言葉に眉を潜めるが、すぐに気にせずさらに前へ進む。なあ、お前さ、誰なんだ。イムの表情が、わずかに変わる。ルフィは続ける。その格好も、その雰囲気も。なんか、この時代の人間って感じがしねえ。まるで、ずっと昔からいるみたいだ。一瞬の沈黙。やがて、イムは静かに口を開いた。知る必要はない。だが、その声にはかすかに重みがあった。だが、一つだけ教えてやろう。私は、お前たちとは、同じ時代の存在ではない。ゆっくりと、言葉を紡ぐ。800年。私は、この世界を800年見続けてきた。その言葉に、場の空気が張り詰める。ルフィは、驚く様子もなく問い返す。800年、か。少し首をかしげて。疲れねえのか。あまりにも素朴な問い。だが、その言葉に、イムは一瞬だけ言葉を失う。疲れ、だと、ルフィは肩をすくめる。そんな長く生きてたらさ。普通、飽きるだろ。つまんねえだろ。イムは目を閉じる。私は、使命のために存在している。世界の秩序を守るために。そのためなら、時間など問題ではない。私は止まらない。止まることなど、許されない。ルフィはしばらく黙っていた。そして、ぽつりとつぶやく。そっか。少しだけ表情が変わる。でもさ、それって、まっすぐイムを見ていった。めちゃくちゃ、寂しいんじゃねえのか。その瞬間、イムの動きが、完全に止まった。誰もが息を飲む。イムは、ゆっくりとルフィを見下ろす。だが、その瞳には、これまでにない揺れがあった。ルフィは続ける。お前さ、友達、いねえのか。その言葉に、イムは、完全に沈黙した。長い、長い沈黙。やがて、イムは小さくつぶやく。友、だと。その言葉は、どこか遠くを見るようだった。その概念は、私には、あまりにも遠い。ルフィは眉を潜める。遠いってことは、いねえってことか。イムはしばらく考える。まるで、記憶を掘り起こすように。いや、かつては、いたのかもしれない。だが、思い出せない。いつのことだったかも。誰だったのかも。すべて、遠い過去の彼方だ。ルフィは少し驚いた顔をした後、優しく言う。やっぱり、寂しいじゃねえか。その言葉に、イムは何も返さない。ただ、静かに立っている。ルフィは、まっすぐイムを見つめたまま、もう一度はっきりと言った。なあ、俺と、友達になる気ねえか。イムの瞳が、大きく揺れる。何？それは驚きだった。困惑。あるいは理解不能な感情。800年、その長い年月の中で、誰一人として、
イムに友達になろうなどといった者はいなかった。支配し、恐れられ、崇められることはあっても、対等な存在として見られたことなど、一度もなかった。イムは言葉を探すように、しばらく沈黙する。風が強く吹き抜け、白い髪が揺れる。その場にいる誰もが、次に何が起こるのかわからず、息を潜めていた。やがて、イムがゆっくりと口を開こうとした、その瞬間。待て、ルフィ。低く鋭い声が割り込む。ゾロが一歩前に出て、ルフィの前に立ちはだかった。三本の刀に手をかけ、鋭い眼光でイムを睨む。その男は、ただ者じゃねえ。さっきの気配、尋常じゃなかった。軽々しく近づくな、命を落とすぞ。ルフィは少しだけ不満そうな顔をする。ゾロ。だが、ゾロは一切視線を外さない。俺の勘が言ってる。こいつは、危険すぎる。その言葉を聞いた瞬間、イムの表情が、ゆっくりと変わった。先ほどまでのわずかな揺らぎは消え、代わりに浮かび上がるのは、冷たい怒り。無礼な。その一言と同時に、イムの周囲に、黒い炎が静かに立ち上る。それは通常の炎とは違う。光を放つどころか、周囲の光を吸い込むような、闇そのもののような炎。下等なものが、口を挟むな。次の瞬間、イムの指先がわずかに動いた。漆黒の炎が一直線に放たれる。空気を裂き、音すら歪ませながら、ゾロへと襲いかかる。ゾロは一瞬で反応する。三頭を抜き放ち、交差させて受け止める。三頭流、防ぎ切る。凄まじい衝撃音。炎と刀がぶつかり、火花が散る。だが、ゾロの表情が歪む。その炎は、ただの攻撃ではなかった。黒い炎が、まるで生き物のように刀身を這い、すり抜ける。何？炎は金属を焼かず、そのまま通り抜けてゾロの腕へと侵入した。次の瞬間、ゾロの右腕が内側から燃え上がる。歯を食いしばり、声を押し殺すゾロ。腕からは黒い炎が吹き出し、肉を侵食していく。だが、それでも刀を離さない。この程度で、退けるかよ。全身の筋肉を震わせながら、必死に耐える。その姿を見た瞬間、ルフィの表情が変わる。ゾロに、難しやがった。低く、怒りを押し殺した声。イムは、ゆっくりとルフィを見下ろす。私は、この世界の頂点に立つ存在。王だ。世界の王。すべての上に君臨する者。その声は冷たく、絶対的だった。その私に、友など必要ない。下に立つ者はいても、並び立つ者はいない。故に、私は孤独ではない。だが、ルフィは一歩前に出る。怒りに満ちた目で、イムを睨みつける。王だとか、そんなの。低く、しかしはっきりとした声。そんなもん。俺にはどうでもいい。さらに一歩踏み出す。覇気が一気に膨れ上がる。だけどな。拳を強く握りしめる。俺の仲間を傷つけたことだけは、絶対に許さねえ。ルフィは言い終わるや否や、地面を蹴り、一気にイムへと突進した。行くぞ。伸びた腕は大きくしなり、そのまま巨大な棒のように変形し、一直線にイムへと叩きつけられる。同時に、ロキは黒気流、ニーズホックの姿へと変貌した。その口元に雷を集め、まばゆい光を放つ。消えろ。次の瞬間、雷のレーザーが一直線にイムへと放たれた。さらに背後から、三頭流、ゾロが三本の刀を構え、猛スピードで切り込んでくる。そして別方向からは、サンジと波。サンジは足に炎をまとわせ、空中へと飛び上がる。悪魔風足、ディアブルジャンブ、燃え上がる蹴りが、一直線にイムへと迫る。ナミもまた天候棒を掲げ、叫んだ。雷雲、巨大な雷が空から落ち、イムを包み込もうとする。四方八方から放たれる、怒涛の連続攻撃。だが、イムは微動だにしなかった。ただ静かに、片手を持ち上げる。その瞬間、漆黒の球体が、イムの全身を包み込んだ。ルフィの打撃、ロキの雷撃、ゾロの斬撃、サンジの蹴り、ナミの雷、
すべてがその黒い球体へと直撃する。しかし、どの攻撃も、まるで存在しないかのように惹かれ、傷一つつけることができなかった。次の瞬間、黒い球体が膨れ上がり、大爆発を起こした。衝撃波が一気に広がり、全員を吹き飛ばす。ルフィとロキは地面へと叩きつけられ、ゾロ、サンジ、ナミもまた壁へと激突する。瓦礫が舞い、場内が大きく揺れた。その中心で、イムはゆっくりと立っていた。冷たい視線で全員を見下ろし、口を開く。たった5人で、我に勝てると思ったか。静かだが、圧倒的な威圧感を帯びた声。たとえ4個が加わろうと、一瞬、間を置く。我が真の体を倒すことはできぬ。そしてイムの視線が、ルフィへと向けられる。ジョイボーイ。低く、重い声。800年前、お前は我に深い絶望を残した。ゆっくりと腕を持ち上げる。今日こそ、その因縁に終止符を打つ。お前も、仲間も、すべてここで終わりだ。その瞬間、空に巨大な魔法陣が出現した。まがまがしく輝くそれは、空全体を覆い尽くすほどの大きさだった。そして次の瞬間、無数の黒い雷が降り注ぐ。避けろ。ルフィたちは必死に動き、回避しようとする。だが、あまりにも数が多すぎた。絶え間なく、途切れることなく降り続ける雷。逃げ場はない。次々と直撃し、爆音が響き渡る。グワー、ルフィ、ロキ、ゾロ、サンジ、ナミ、全員が雷に打たれ、地面へと倒れ込んだ。体は傷つき、動くことすらままならない。イムは、地に倒れ伏した5人を冷たく見下ろしていた。その瞳には一切の慈悲はなく、ただ終わりを告げる意志だけが宿っている。ゆっくりと腕を持ち上げる。これで終わりだ。とどめを刺そうとした、その瞬間、イムの体に異変が走った。口元から血が一筋流れ落ちる。さらに、その体がわずかに揺らぎ始めた。まるで存在そのものが薄れていくかのように。時間か。低く、忌々しげにつぶやく。イムには呪いがあった。聖地に縛られ、その外へ出られる時間は、わずか10分。それ以上は許されない。エルバフにいられる時間も、ここまでか。わずかに眉を潜める。あと数分あれば、確実に貴様らを葬れたものを。悔しさをにじませながら、イムは再びルフィへと視線を向けた。その目には、はっきりとした敵意と執念が宿っている。ジョイボーイ。静かに、しかし重く言い放つ。今日のところは見逃してやる。だが、次に会うとき、それが貴様の最後だ。その言葉と同時に、イムの体は急速に透けていく。まるでこの場に存在すること自体が、強制的に否定されているかのように。覚えておけ。最後にそう残し、イムの姿は完全に消え去った。強制的に、聖地へと引き戻されたのだ。後に残されたのは、ボロボロになり、地面に倒れたまま動かない5人だけだった。